最後には始まる気づいて始めてくるな。やっぱりね、最後でちょっと後悔する。何時間が起きないんだからやってやったから頑張る。で、そうなんだけど気を抜くわけない。いろいろ動画でちょっと映ってた場合の話をしようかなって思います。そもそも何だかやってしまおうと思うんだけど、無事に思うわけよくわからないけど、バグが出たんだよ。ボボロっていう。なんかそういうんだよ。今は結構くらいよ。これって多分いろいろあって、自分の愛に直接に食らう。いい方法の、腹に穴開けて、腹に開けた穴が直接にボボロに食らう。いう場合では、多分何種類があると思うんだけど、俺の場合に直接に腹に食らう。自分の愛を吐きつけたら、クラブに入れる場合と、俺みたいに腹の直接にクラブに入る場合と、まあ、両方メリット、デメリットあると思うんだけど、今日はとりあえず、俺がやってみる、腹に穴開けて、直接にクラブに入るパターンの解放とか、メリット、デメリットとか、そういうのをちょっと入っていこうかなと思います。まず最初に、決断から言っちゃうと、まあこれも、クリアはあると思うんだけど、俺はやってない変化なんだね。じゃあ、どこがやってない変化なんだよっていうと、まあ一番高いのは、トイレに行かなくていいと思うよね。トイレに行く回数が、一日多くて、2回くらいが済むんだよ、俺はね。これってさ、めっちゃ楽っていうか、普段変化にするのに、結構重要なことですよ。このバラにする前は、普通に一日の中でも思って帰ったりしなきゃいけないし、どっか行った時も、トイレを探すのは結構大変だったりしたんだけど、バラにするから、トイレに行く回数も減ったし、自分で思って帰る回数もめっちゃ減ったんだよ。要するに、自分のあれから出なくて、全部自然に蔵を通って、そこにバッグがあるんだけど、バッグに溜まってくるんだよ。だから、そのバッグに溜まったおしっこを1日に2回くらいトイレに流せば終わりなんだよ。めっちゃ良いです。それとあとは、どっか行った時に電波の好きなトイレにベッドあるわけもないし、そこにあーって思いながら自分で自分でお待ちがいってんだけど、そういうことも近くて良くなったから、結構気持ち良くても楽だよ。思ってたらさ、これ以上出たらやめるから早く取り払わないでみたいな時あるじゃん。それもバレるとないんだよ。だから全然的にこれはバレるし、よかったなって思ってる。それらのことを気にかけていいって、うちらだって結構でかいことじゃん。まあこの辺が俺はもうバレるしたことが無理とかね、メリットもあってさ、実際の方におしっこがあるから、夏場は若干匂いが気になるんだよ。おしっこのバッグを入れてるバッグがあるんだけど、結構頻繁に合わないと自分で食えるって思うんだよ。とか、あと次に一回この蔵を交換するんだけど、その交換が自分に痛いっていう。それはさらに合わないと蔵を最初に入れたりするんだから痛いなって思うんだけど、まあまあ痛い。それと、これは、なんか、一緒に聞いても、そんな人あんまりいないから、わかんないって言われるんだけど、膀胱はね、勝手に暴走するんだよ。膀胱が急に動いてめっちゃ腹が痛くなるっていうか、普段の先っては、膀胱を内側に洗って、めっちゃ痛くなるっていうか、膀胱が急に動いて、縮みたくて、若干膀胱になるって思ってる。おしっこが普通にあそこから出てくるわけよ。普通に出てくるって言っても死にみたいなんだけど、だからパンツは結局関係ないっていうね。まあデメリットはそんなもんかな。デメリットは自由に面倒くさいけど、でもさっきも言ったようにトイレを気にしなくていいってことは、それだけもういいやって思えるよね。だってトイレのことは気にせず一日何杯も下手な動きが飲めるわけよ。よくねって思うんだよ。あ、それだから、なんで俺が自分の愛に
Yeah.